びるがいい。そこで塵に帰れ。蹴散らせ。はぜよ。死にだ。逃れることができん。そこで叩き込む。蹴散らせ。倒れろ。甘いんだよ。切り札は取っておくもんだぜ。無駄です。うかつな。逃れることができん。突貫する。そこで倒れろ。プリズミックミサイル。滅びるがいい。塵に帰れ。黙って消えろ。塵悪多も残さん。真偽イーベルン・バレスティ。蹴散らせ。叩き込む。突貫する。倒れろ。逃れることができん。貫け。メッセージ。死にだ。プリズミックミサイル。滅びるがいい。これは避けられまい。蹴散らせ。叩き込む。そこで無駄です。切り札は取っておくもんだ。甘いんだよ。焦りすぎね。焦りすぎね。うかつな。死ぬ。虫切る。死ぬ。虫切る。突貫する。消える。はけよ。メッセージ。浄化の構想が汝を貫く。真偽イーベルン・バレスティ。暴れ足りねえな。さっさと次に行こうぜ。